発進準備完了。サタン2世シロップ完了。ハッチオープン。各自スタンバイ。降下開始。一番隊は真上からダイブするぞ。わあ！こちらカズ、二番隊左から侵入する。了解。バン、大丈夫なの？ウサ前期に次ぐ、まもなく敵のフェイス放出が始まる。シールドの展開準備だ。アンブレラ展開オン。フェンス来るぞ。こらえろよ。ああ、そっちもな。山木が叫ぶ、体勢を整えて。前期落ち着いて体勢を立て直せ。カズ、残ってるか？もちろんだぜ。一番隊、これより前期吸着アクションに移る。いけー。前期、一番隊、二番隊の突入を援護せよ。ファン、アキエス、吸着完了。突入します。こちら二番隊、俺たちも吸着に成功した。突入。ついに地球の運命をかけたファイナルミッションが始まった。まさかこんなことになるなんて、あの時はまだ思ってもみなかったんだ。2042年、LBX はタイニーオービット社から子供用玩具として発売された。玩具とは思えない存在感で空前の大ヒットとなる。だが、その性能がゆえに危険なおもちゃと言われ発売中止に。しかしその後普及した未来の箱、強化段ボールによってLBX は新たなる戦いの場を得たのである。ダンボールの中だけで戦うことを許された彼は、 LBX のことを人はダンボール戦記と呼ぶ。世界一を決める舞台にぴったりだな。きっと世界中からとびっきり強い LBX プレイヤーたちが集まってるんだろうな。
そう考えただけでもなんかワクワクするな。ああ、俺たちも気合い入れていかねえとな。見て、ジンよ。カイドウ、ジン、間違いなく最強の敵ね。チェ、相変わらず透かしてやがるぜ。ジン、俺はお前と戦いたい。そしてお前に勝ってみせる。おいおい、熱くなるのはいいけど、まずは初戦突破しねえとな。なんたってアルテミスなんだから。ああ、分かってるさ。 LBX 世界一をかけた大会、アルテミス、LBX プレイヤーにとっては最高の夢の舞台。でもこの戦いは世界一を決めるだけの戦いじゃない。ああ、まさかこんなことになるなんてな。まさかこんなことになるなんて。今俺たちの肩に世界の運命がかかっていた。そう、あの日から全ては始まったんだ。あの小さなマシンに出会ったあの日から。出会い。脱走だ。逃亡者を確保しろ。待て。どうか。ヤガミさん、申し訳ありません。まずいことになったな。やはりあの中には例のものが。ああ、あのケースの中身が公になれば大変なことになる。エージェントを総動員して何としても回収するのだ。もうあたりは引き返せない。捕まるわけにはいかない。絶対に。博士、みんなバトルやろうぜ。遅れてごめん。